お子様連れの方は手をつなぎ、ステージの中央にご覧ください。改札ホームに上り坂をください。雨の日は足元が滑りやすいので、靴につかまり、お足元に注意してお降りください。改札ホームに行き、上り坂をください。乗り降りの際はお足元